ボンボニエールとはフランス語でキャンディーなどの砂糖菓子を入れる小箱。日本の皇室では御慶事の記念の品として金平糖が添えられています。9月27日から東京の日本橋高島屋で銀のボンボニエール展が開催されました。今回皇室にまつわるおよそ260のボンボニエールが展示されています。オープニングセレモニーにご出席の高円宮妃久子様もご覧になりました。今回一般に初公開された秋篠宮眞子様ご誕生の時のボンボニエール、デザインされているのはお印の木工バラ。こちらも初公開、秋篠宮佳子様ご誕生の時のボンボニエール、お印の優奈があしらわれています。一方こちらは秋篠宮様のお印津賀と紀子様のお印日扇あやめ、秋篠宮様ご結婚時のボンボニエールです。皇太子様と雅子様ご結婚時のおしどりの門、夫婦仲が睦まじいことを表しています。平成2年11月12日に行われた即位の礼、国の内外に天皇に即位されたことを告げる儀式です。その際記念に作られたのはおめでたい鳥鳳凰をあしらったボンボニエールです。そして今の天皇陛下ご誕生記念の犬張子のボンボニエール、魔除けとしての縁起物です。一方伝伝太鼓の可愛らしいボンボニエールは昭和10年常陸宮様ご誕生7日目命名の儀が行われた日に贈られました。皇太子様4歳の時の着子の儀、幼年期から少年期に移ることを祝い碁盤の上から飛び降ります。その碁盤をデザインしたボンボニエールです。着子の儀では髪の毛を伸ばし始める時の儀式髪置きの祝いが行われます。毛先を3回切った後檜扇を手にした秋篠宮様が碁盤の上から飛び降りました。その時の檜扇形のボンボニエールです。ところで皇室の御慶事にボンボニエールが初めて登場したのは明治時代だと言われています。廃刀令によってそれまで刀の装飾に携わっていた職人が生活に密着した調度品や装飾品を手掛けるようになったこともあり、ボンボニエールにもデザインの凝った手作りの良さが感じられます。こちらは明治35年の日英同盟締結の時に作られたボンボニエール、日本とイギリスの国旗があしらわれています。大正時代に入ると海外との交流が盛んになり、主に御三会の記念品としてボンボニエールが贈られるようになりました。この打ち出の小槌はイギリスのジョージ・エドワード殿下を招いた御三会で贈られました。こちらの入り目かごは大正天皇即位の礼の時の記念の品です。そして時代は大正から昭和へ。昭和3年11月、昭和天皇の即位の礼が京都御所で盛大に執り行われました。その時作られた記念のボンボニエールは3種類。これは雅楽の演奏の際に使う打太鼓、
こちらは古来より天皇の即位式で並べる異議鉾、そして釣り灯籠をかたどったもの。一方こちらもボンボニエール、服用器の形をしています。さらに大元帥だった明治天皇の儀礼帽。大正から昭和へと次第に軍国主義の色合いが強くなるにつれ、ボンボニエールのデザインにも影響が現れてきました。第二次世界大戦から戦後にかけては政府が銀のような贅沢品の使用を統制したため、ボンボニエールの素材もこの頃にしか見られない木製のものをはじめ、布、竹、籐、紙、アルミなど質素なものに。小さなボンボニエール一つにもその時代の背景が刻まれています。工夫やデザインを凝らしたボンボニエールは様々な形で私たちの目を楽しませてくれます。一方こちらはボンボニエールかどうか定かではないものの、高価な象牙でできています。満州国の皇帝溥儀が来日した際に作られたのは中国の神輿をかたどったボンボニエール。緻密な作品ではこんなものも、本物の花と見まがうほどの出来栄え。そして幸せを運んできてくれる宝船。テレビを通してしかできなかったので、肉眼で見れるってことがまず嬉しかったですよね。もう楽しみにしてました、この日を。歴史っていうものが少しずつ伝わってくるものもあれば、いろんな形のものがあって面白かったです。いいお勉強になりまして、古いし、あの三宅のこういうものを未だに取ってあるっていうことはとてもいいことだと思います。